パナソニック株式会社の私は加藤慎介で、もう一人加藤和臣、2人、まあ、サンフランシスコであったアンドロイドサミットとエムダリナックスカンファレンスに出てきたので、まあ、簡単に、紹介したいと思います。まあ、ちょっと一番最初にこの中で、まあ、今年参加された方は私は知ってるんですけど、今年サンフランシスコに行った人、ここで5人ですね。今までこれ ABS や、エムダリナックスカンファレンス行ったことがある方は、では他の方は、まあ、行ったことがないというので、まあ、雰囲気とか、まあ、どういうものですかというのを紹介させていただこうと思います。まあ、ざくっと概要で、資料は後でアップします。で、まあ、言ってる人はみんな知ってると思うんですけど、ざっくりとどんな会議ですかというのなんですけども、アンドロイドビザサミットっていうのは、まあ、今年3回目なんですけども、まあ、実装とかポーティングとかにフォーカスしたアンドロイド関係の、まあ、カンファレンスで、アプリケーションにはフォーカスしていませんと。で、まあ、Google の公式イベントとかではないんですけども、まあ、Google さんも共催の ELC の方へはなんかスポンサーシップをしています。で、2日間で、実はこの参加費はですね、早く申し込め申し込むほど安いという状態になってます。で、というのが、まあ、ABS で、僕、なんとかずっと参加させてもらってるんで、過去のメモを見直すとですね、2011年が第1回目で、この時って、一言で言うと半日だけでした。 ABS は 1.5 日ってなってるんですけど、半日が ABS だけ で2日目は ELC と完全共催で、一つの、まあ、パラレルのうちの一セッションと、まあ、1会場を、まあ、Android 用にしますよみたいな形で、まあ、そういう感じで始まったんですけども、2012年で、まあ、2日間になって、で、まあ、この年から ELC の方になんか Google もスポンサーシップしだして、で、今年も2日間で、ただずっと出てきた人たちの共通研修みたいになったんですけども、今年はちょっと、人数少なめかなという感じでした。ただですね、後から見直すと今年は2月18日でアメリカ祝日なんですね。その影響も多少あったのかなと個人的には、感じましたと。で、もう一個、ELC なんですけども、これは何回目か7回目か8回目ですけども、もともと CLinux フォーラムをやってた、まあ、エンベッド向けの Linux のカンファレンスで、もう今では非常に有名なメンテナーの方々が多数、参加しています。で、参加費もこれもちゃんとメモってないんですけど、3段階ぐらいの早期割引があって、早く申し込めば申し込むほどお得ですというので、僕が、4年目参加なんで、今までのメモなんですけど、2010年は、リーマンショックの直後で、結構アジアからの参加者が少なかったと僕はメモってました。で、2011年から、この土地から、Linux ファンデーション主催になりました。というのは2010年の10月に、セルフが Linux ファンデーションに合流したんで、まあ、それの、まあ、半年後なんで、もう言ったら会期は決まってたんで、この時がちょうどコラボレーションサミットに合わせて、開催したので、もう非常に盛況でした。350って書いてあるんですけど、僕のイメージではもう450とか500人ぐらいいるんじゃないかなというようなイメージで、で、で次の年から、開催が2月になってます。これは多分4月ってずっとLinux ファンデーションのコラボレーションサミットがやってるんで、きっとそれと被らないようにちょっとエンベデッドの方を動かしたのかなと。で、去年はまあ日本からも多かったし、韓国系の企業の方非常にたくさんいました。で、今年なんですけど、まあ、人数は、350名というのは、これは会場にいた、Linux ファンデーションのジャパンディレクターの福谷さんに聞いたので、350以上登録いたと言っておられました。で、会場が今年はいつも完全に3会場ぐらいだと思うんですけど、4会場、同時で
なっていて、まあ、日本からの参加者は去年よりかは少ないかなという感じでした。でビデオは、今松村さんに教えていただいたんですけど、公式には出てないんですけど、リナックスファンデーションのところにコツコツとアップされてるみたいです。ここからちょっと加藤に変わります。それではもう一人の加藤からですけども、まず私今回この場で発表するのセルフで発表するのは初めてでして、実は会社でそのオープンオフィスの関係のチームに配属されて、そこが、ちょうどセルフを立ち上げようというような部署に、ちょうどなったので、今回結構発表するということで、思い出深いじゃないですけど、感慨深いものがあります。それはどうでもいいんですけど、私の方からは会場の様子と、あとアンドロイドユーザーズサミットの、内容に関してちょっとお話をしたいと思います。で、まずこれ、キーノート会場なんですけども、ESC の方の会場の様子ですね。で、テーブルは3列ぐらい前あるんですけども、後ろは椅子だけでぎっしりと埋まってまして、こういう状況です。で、ESC の方はかなり盛況な印象を受けました。で、ノート PC 持ってメモする方って電源が欲しいと思うんですけども、そのテーブルのところには電源が少なくともあるので、参加される方は早めに席を取っておくことをお勧めします。で、これはセッションの様子なんですけども、こういうくらいの、さっきのメイン会場を3分割して各技術セッションが行われるんですけれども、中にはですね、その前列のテーブルの、前の床に座り込んでリュックを下ろして、ノート PC 広げていきなり質問を始めるというような方もいらっしゃって、なかなか盛況なセッションもあります。中にはちょっと人数が少ないセッションもありますけれども、そこら辺今回体験できたかな。あと会場外の方でもですね、ちょっと私も初めて参加して驚いたんですけれども、結構著名な、メンターの方とかプログラマーの方が、うろうろしてたりして、会場外でもディスカッションが結構続いてます。なかなかその、英語が達者じゃないと、なんか入っていけないんですけれども、こういう場を利用して、アップストリーム化するとか、そういう活動の、その、一助というか、助けになるんじゃないかな、という雰囲気を感じております。これも会場外の様子ですね。各テーブルにテーマが書いてあってですね、そこに人を集めるような、その課題を持っている人が集まるような雰囲気を作っています。実際に本当に議論しているかどうかはちょっと別だとは思いますけれども、こういう工夫もされていました。あとちょっと面白かったのが、求人情報というのがどんどんと貼られていってですね、アンドロイド技術者の募集とか、カーネルドライブ関係の求人というのが、ありました。こういうのも、拾えるチャンスもあると。ちょっとだけ付け足すと、インテル書いてますけど、覚えてる限りでは、クアルコムさんと、ブロードコムさんと、昨日でやってたスペース X さんと、そういう結構みんなが知っている会社が求人を張り出していました。はい、ありがとうございます。ここからは実際のその講演の様子です。で、基本的にはですね、キーノートを一覧ここに挙げてますけれども、キーノートとかパネルの内容を主に発表してですね、各セッションの方は。セッションの中身に関しては、スライドとか、ビデオとかありますので、その、どういうセッションがあったかと、ご自分の興味が湧くようなセッション、どんなセッションがあったかという、助けになるような情報を、ここでお伝えして、皆さんの役に立てればという気持ちでやっております。で、これキーノート一覧なんですけども、ABS の方は、
まあ、インテルからと、あと、NASA から、あとパネルのディスカッションがあって、まあ、ESC の方は、まあ、Google の方と、スペース X ということで、キーノートがありました。はい、あと実は ELC、インテルのキーノートもあったんですけど、あの今日になって抜けてるのに思い出して入ってません。はい。はい、で、まあ、今回の ABS の、 そのスポンサーということで、インテル様ということなので、基本的には、まあ、あのキーノートを担当されて、まあ、インテルの、アピールじゃないですけれども、こういった内容を発表されてました。まあ、インテル、その、アンドロイドにちゃんと貢献しているよと、主要コントリビューターにもなってますよというあたりとか、アトム向けに、まあ、アンドロイドを AOSP で、まあ、最適化してますよということとか、まあ、インテルの開発環境としていろいろ揃ってますので、まあ、エミュレーターも高速で動くし、VTuneなんかもいろいろと性能解析に、使えますよと。であと、まあ、インテルアーキテクチャ向けのアンドロイドコミュニティも、独自に立ち上げてますよというような、アピールがありました。あ、それで、まあ、ここら辺全部、もちろん英語で発表されてますので、私も結構抜け落ちが多くてですね、今回の ABS ELC に参加されてた方から、随時フォローいただけると、ありがたく思ってますので、そこは違うとかですね、こんなこともあったということを随時言っていただけるとありがたいです。よろしいでしょうか。はい。じゃあここに関しては何もないということで。それから ABS のキーノートとしてもう一つ NASA の方から、ありました。で、まあ、スフィアーズという自由飛行ロボットを NASA の方で開発をしているということで、まあ、要はその人間が宇宙空間でいろんなミッションをこなすんですけれども、まあその、一言で言うとコスト削減、リスク軽減なんですけど、まあ危険なところでの作業をロボットにできるだけやらせると、まあ、いうことに対する施策とか評価をしているということですね。で、まあ、電話は開発しやすい、Android を開発しやすい、NASA も意外とコストを重視するという点で、まあ、Android っていうところに着目しているようです。で、まあ、Windows XP では、まあ、ノールドライバーサポートで、まあ、ただソフト開発の時間はないというところで、自由飛行ロボットを制御するためのデバイスとして、まあ、Nexus S をそのまま利用しようというところで、まあ、非常にどちらかというと NASA っていうのはもうちょっと自前主義で、まあ、閉じこもった空間で、最新の技術を自分たちで作り上げていっているようなイメージだったんですけれども、まあ、意外とこういう泥臭いじゃないですけど、まあ、巷の Android みたいなのを使おうという試みもしているというところが、まあ、非常に驚きでした。あとはちょっといくつか写真を出しながら、どんな感じだったかということなんですけど、まあ、これが自由飛行ロボットの実験の様子ですね。で、まあ、Android の、まあ、Nexus Sをそのまま使うんですけれども、まあ、GSM の電波を出していたら、宇宙船が危ないということで、まあ、手作業で、ボード上の GSM のチップを切っていたとか、焼き切ったとかですね。まあ、その中で途中で、失敗したとかいうような、画像もありましたね。なんかバーナーで焼きながら剥がしそうとしてたけども焼いてしまったみたいなスライドもありました。まあ、なかなかですね、NASA もそういうことをやってるということが驚きではありました。まあ、あとは、まあ、リチウム電池で燃焼性とか当然動いてるんですけど、まあ飛行空間上での保証がないということでアルカリ電池で動くようにしたりとかですね。で、実際完成したのがこういう形で、本当にネクサス S がそのまま、取り付けられていて、まあ、IP ベースで、制御用のパソコンと通信をしながらというようなことになってました。で、いろんな、センサーがもともと、
検査室にはついてるんで、そういうセンサーを使って今のデータを取っていたと。あのこのなんかロボット自体はなんか二酸化炭素を吹き出して自由にこう、まあ、動ける宇宙空間で無重力のところ動けるようになってて、その二酸化炭素を、まあ、どう出してどう軌道を動くかみたいなのを多分プログラムしてその通り動けますよみたいな、まあ、デモの映像がありました。はい、NASA のキーノートに関しては以上ですが、何か補足等ありましたら、特になければ。そのまんまっていうか、そのまんまじゃないですよね。かなり改造して。まあ、かなり改造はしてますね。だから、ガラスも割れちゃいけないからみたいな話を。宇宙空間で、タッチスクリーンのガラスが割れて飛散したら大変なので、どうしたのかとか、なんか特殊なフィルムを貼ったとか、なんか、言ってましたね。結構、なんか、くだらない感じ。はい、まあ、こういうキーノートがあって、まあ、単純にすごく NASA がそういうことをしているというのが驚きでした。で、あと次 ABS の方はですね、パネルディスカッションというのがあって、Is Android the New Embedded Linux っていう題目で、この写真の4人の方ですね、実際にはそのここに挙げている、PTR グループのマイクさんと、まあ、リナロのザックさん、それから、まあ、本日の午前中につないでいたソニーの、まあ、ティムさん、インテルのデイビッドさん、それから、まあ、ここに写真で写ってないんですけども、進行役として、オライリの、まあ、本の著者のカリムさんという方で、パネルディスカッションがありました。で、パネルディスカッションはよりですね、リスニングが辛くてですね。これはですね、仲間内で、ビデオを撮ったり、録音をしたりして、今回、何度も録音データを聞き直しながら、ようやく書き起こしました。なので、間違いもあるかもしれないので、フォローいただきたいのと、もし間違いがあったとしても、責めないでください。で、まあ、Android は新しいエンベッドリナックスかっていう質問に対してはですね、結構対照的な答えが出ていて、まあ、ティムさんとか、あとはインテルのデイビッドさんかな、まあ、エンベッドリナックスではないというような雰囲気の回答をしていました。ティムさんなんかは、まあ、シングルパッケージライセンスがエンベッドなはずなんで、Android はちょっと違うんじゃないかというような話だったんですけど、まあ、リナロのザックさんはですね、まあ、エンベッドリナックスだと明確に言っていて、まあ、限定的にデバイスを制御しているとか、まあ、エンベッドリナックスの空間で成功しているとか、そういうことを根拠にそういう結論を出していました。あと、まあ、何グループだっけ ?PTR グループの、マイクさんの方は、リアルタイム性に関して、ちょっと言及されていて、まあ、メンプと RT パッチの話とか、まあ、そういうのが出てきて使い物になってきているというような話もありました。で、Android どこに魅力があるのかという質問が次に来たんですけど、まあ、デイビッドさんなんかは、まあ、インテルの方なんですけど、自分は Android の人間じゃないみたいなことを言い始めたりとか、マイクさんは、結局透明性っていうのが あるので、まあ、ユーザーエクスペリエンスが重要で、まあ透明性でその動きが分かるというのがいいんじゃないのかと言ってるんですけど、まあ、リナロのザックさんは、まあ、API レベルが問題で、まあ、そこさえ変わらなければ、ユーザーとしてはアプリを開発できて、全く問題ないということで、結構なんていうのかな、バックグラウンドによって言ってることが全く違ったりしてですね、面白かったです。インテルのデイビッドさんはロクトプロジェクトの人ですよね。ああ、そうですね。その立場がいつもそういう、その人がああいうのあってあんなのじゃないって多分3回ぐらい言ってるのかな。で、要は案に俺はヨクトだってヨクト使えよティムとそのインテルの人が
アンドロイドに否定的な意見をいっぱい出てるけど、ティムはひたすらだから結構かたくなにエンベディトリアスじゃないというのを割と古い考えの人だな昔を知ってるから昔のがエンベディトリアクスでアンドロイドは違うと、うん、そうですね、トラディショナルエンベディトリアクスが好きみたいですねで、これが、パネルディスカッションの2枚目のスライド、まあ、これで全部、こっちで全部なんですけれども、どんな繊維使う使わないっていうのがあって、ここちょっとですね、聞き取りは厳しかったんですけど、バイクさんなんかは、洗濯機とか温度センサー、血圧計のアンドロイドは難しいんじゃないのかと。で、キングさんなんかも、スクラッチから作られて一生懸命ロギング機能とか組み込んでテストしながら作り込まれているので簡単に Android なんかに置き換えられないよというふうに、ちょっと否定的なコメントでした。で、ちなみになんか皆さんから俺は違うという意見があればそれもここで言っていただければ。マイクさんは基本セッションで、はい、ADK でしたっけ、要はアクセサリーだからセンサーの制御をするのにアンドロイドそのものに載せるのは大変すぎるでしょ。だからそのアクセサリーです、なんかマイコンでなんかセンサーを動かしてそれでなんかアンドロイドとつないで でやった方がいいんじゃないっていうセッションをしてたんで、その流れがあるんですよ。だからそれはアンドロイドそのものにセンサーをつないだりするんではなくて、もしなんかパラメータが必要なうんぬんっていうのだったら、それはなんか なんかそいつを作り込んでつないで使えばいいんじゃないかなっていうことを多分彼は言ってますよ。なるほど、ありがとうございます。私は多分そのセッション出てないので大変助かりました。はい、あとアンドロイドがエメディットリナックスに学ぶところはということで、マイクさんはそのエンビットリナックスではまあ Qt とか GTK、どういう UI にするかっていうのをまあ決めるというか考えると。で、ちょっとあまり UI ははっきりしなかったですけど、 Android はリーチングピープルに向いてるんじゃないかというふうなことをおっしゃっていました。で、ザックさんはまあ価値あるエコシステム、それからソックの製品化までの時間をどうドライブするかっていう話と、自分のやったことがビデオンユーザーに見せられるということが非常に重要になると。あと他にもザックさんはまあアンドロイドっていうのはその人がどれくらいお金を払うのかっていうことを変えていったと。で、マイクロソフトオフィスなんかに500ドルぐらいですかね、500ドル払ってた人がいるけど、アンドロイドの人々は15ドルでしたっけ、なんかそれぐらいしか払わないよというので、インテルのデイビッドさんに対して15ドルで出してよみたいなことを言っていたような気がします。あとライセンスの問題もちょっと議論になって、GPL というのは協力だよねというところで、ティムさんが、BSD ライセンスだとハッピーなんだけれども、ノットシェアードで、要は公開されずに、実際の技術としてどれだけ失われるのかっていうのは誰もわからないみたいなコメントがありました。こういうパネルディスカッションも、本当はもっと1時間くらいあるのでいろいろ議論されてます。で、英語がちゃんと聞き取れる方であれば非常に刺激になって面白いと思いますので、ぜひ参加していただいたらいいんじゃないかなと思います。マイクさんがエデュケーションでアンドロイドはいいって言った戦略っていうのは、エデュケーションの時にはとりあえず制約、最初から制約があると辛いから、例えばメモリーサイズだとかそういうっていうのはとりあえずもう無限に使えるようにしてまず教えるよねと。それだったらアンドロイドはいいんじゃないか。それはどちらかというとアンドロイドがギガバイトのメモリーとか積んでるっていうのはそれ食い込みじゃないよねっていう、そういう流れがあって、そんなに贅沢なプログラミングはアンドロイドあったらできるよねっていう、実は結構皮肉も込めた言い方だったような気がするんですよ。そうですね、なんかそういうこと言ってましたね最後に、インフィニティ、なんかそうですね。で、ここからちょっとセッションの紹介をします。具体的な結論はないんですか。で、最後に結局アンドロイドって新しいエンベディットリナックスですかってみんなに聞いたら、結局ど
どうでしたっけ。みんなに聞いたら結局4人いましたよね。4人いたうちのザップさんだけはイエスで、残りの3人はノーだはい、すいません、結論はちゃんとかけてませんでした。はい、でここからちょっと、セッション の紹介ということで、ですね、私が参加したセッションに関して、ちょっとこんなんでしたっていうのを紹介します。で皆さんご興味あればですね、スライドがあるものはリンクを貼ってますので、そちらをご覧になってください。で、まずカリムさんっていう、結構有名な方で、エンベディッドアンドロイドのオライリーのもの、著者の方だったりするんですけども、まあ、これはスライドが結構ある程度そのしっかりしたものがあるので、ご覧になっていただければ、まあ、ここに書かれているディスプレイとかオープン GL とかインプットレイヤーに関して、まあ、実際にソースコードを追いながら関数コールを追いながら、まあ、コード解析をしているようなやつなので、興味のある方はご参考にされたら良いかなと思います。何かフォローありましたら随時お願いします。で、私が次に参加したやつで、まあ、SPDX なんですけど、ライセンスの関係の話なんですけれども、まあ、ライセンスって一言で言ってもいろんなライセンスがあるということで、まあ、問題にはなるんですけども、例えばライセンスファイルに丸々と書かれていてもソースファイルを見ると別のライセンスが書かれているってことは、まあ、かなり多くあると。で、まあ、例えば WebKit なんかは LGPL と書いてあるんだけれども、あるソースファイルからはLGPL2、MPL1.1、GPL2 のいずれか、かつ BSD3 クローズという条件に導かれるというような、まあ、複雑なことがあるので、まあ、SPDX というところで、SPDX を使って、まあ、そういうライセンス形態というのを判定することができるようになりますよというような話ですね。まあ、こちらちょっとスライドは公開されてないようなんで、まあ、実際にヨクトでビルドシステムの中で、まあ、そういう SPDX の、 使用というのもされているみたいなので、まあ、そちらで、お使いになることができるんじゃないかなと思います。SPDX というのは要はライセンス、どんなライセンスが入っているかということを記述するためのドキュメントのフォーマットなんですよ、端的に言えば。で、SPDX を使うからといって適当なソースコードから全部そういうものが出てくるわけではなくて、一番大変な使い方って、ね、SPDX っていうのをベースにして手書きで書くっていうやり方から始めて、最近 のソースコードスキャナーっていうのは結構いろんな会社が出てるけれど、 SPDX のフォーマットで出力するなんてことも結構できるようになってきてるっていうのと、あと、いろいろなこう ODM であるとか OEM であるとか、いろいろこう、サプライチェーンが非常に複雑になってきているこの組み込み業界の中で、ライセンスに関しての情報をきちんとこう、共通のフォーマットでやり取りするのは大切だよねっていうことで、出てきているもので、このジャポリーのテクニカルなバッテリーとはちょっと雰囲気が違う話なんですけど、非常に重要なものだと思ってます。日本語だと非常に分かりやすいです、はい、だからじゃあ実際ヨクトのプロジェクトの中を見てもレシピファイルの中では必ずライセンスの情報っていうのはもう確実にそれ書かなきゃいけないとなってますよね。だから多分おそらくそのフォーマットがきっと結局ああいうのに関連してるんじゃないかな。そうですね、SPDX じゃないけれど Android の場合のビルドすると必ずライセンスファイルが生成されるようになっているじゃないですか。であれのライセンスファイルっていうのをAndroid の場合は HTML ファイルっていうのは結構プレインテキストに近いような形でゲロゲロって出てくるけれど、あれをもう少しきちんとこういうふうな形にして、しかも例えば選択、ライセンスが選択できるような今出てきたようなマルチライセンスになっているような時に、うちはどういうリガードでどういうライセンスを使ってるっていうような意思でやってるのかなんていうことも表現できるようになってるんで、結構まとめるにはすごくいいやり方だと僕は個人的には思ってます。はい、ありがとうございます、はい、じゃあ次に行きます。
ジェリービーンデバイスコーティングを作るっていうのが、まあ2コマ分ぐらい打ち抜いてあったんですけど、まあ、これ実は私はあんまり知らなかったんですけど、まあ、以前の Android デバイスコーティングっていう題名で、去年もあったみたいですね。で基本的には、まあ、一部ジェリービーンの、追加事項っていうのがあるんですけれども、まあ、真ん中あたりに書いてそのブートローダービルドシステムイニットストレージグラフィックスももろもろに関してのオーティングする際の注意事項みたいなのが、詳しく書かれていまして、まあ、発表スライド127ページあります。でこれを淡々と説明しているような感じだったので、この資料をご覧になれば ある程度オーティングの勘どころっていうのが分かるんじゃないかなと思っています。はい、これは以上 であと、OX ラブのジムさんの方から、ハードウェアアクセラレーティッド 2D レンダリング for Android ということで、まあ、Android のレンダリングの仕組みの解説と、まあ、ハードウェアアクセラレーティングということに関しての、説明がありました。まあ、テクスチャービューとかが Android 4.0 から入ってきて、まあ、GL テクスチャーとして描画できるようになったとか、まあ、Android 2.0 ペケ以前のそのレンダリングと、それ 3.0 以降のレンダリングとか描画周りに関しての解析は結構詳しく載ってます。で、まあ、これも発表スライドは結構詳細にあるので、興味のある方は、URL ご覧になればかなり分かるんじゃないかなと思います。はい、何かご質問でも構いませんけれども、よろしいでしょうか。あと、これは、これちなみに私は出てなくて、もう一方の相方の方が出たんですけれども、これも、結構スライドが、充実してるみたいなんですけど、ソースコード実際に提示しながら、ワイナーの仕組みをレクチャーするようなやつで、これも、仕組みを、ワイナーの仕組みをですね、追いたい人は、発表資料で、図を見てから追うといいんじゃないかな。ちょっと早口で聞き取れなかったみたいです。であと、これカメラの貼る、もう貼るじゃないや、カメラのそのハードウェアインターフェース、Android 4.2 のそのカメラのハードウェアインターフェースに新しい機能を追加するときの話ということで、まあ、いくつかやっぱり問題が起こったということで、まあ、これもちょっと私は出てないんですけども、カメラ機能に携わっている人は、一読するといいかもしれませんが、まだちょっと資料はアップされてないみたいです。まあ、こういったあたりがカメラ API の制限としてありますよっていうことが説明されてました。はい、ここまでかな。はい、以下 ELC なので、まあ実はセッションもっといっぱいあるんですけども、気に入ったやつは2人同じのを出たりですね、準備の時間の関係で、全部載せきれてないというのはご了承くださいという状態で、次はまあ、ELC の方のキーノートなんですけど、1個目は Google の人が Google カーの、まあ、説明というか紹介をしてました。で一言で言うと、その Google カーの制限時間リラックス使ってるんで、まあ、ここでキーノートということで、まあ、Google カーの、まあまあ、ほとんどが紹介なんで、まあ、まずは自転車による事故とか多発するし、まあ、人間交通に時間かけてるんで、自動運転しましょうと、なんかその先には空いた時間で Google 検索してほしいのかなというのがありますけども、で、まあ、そういう自動運転の、まあ、車を、していますと。で、結構、発表ではビデオを対応してまして、まあ、実際に、まあ、なんですかね、運転席に人が座るけども、手を離してて、まあ、なんか、ハンドルが勝手に動くと。で、しっかり歩行者来たら止まって、で、また走り出すというような、まあ、実際に走ってる、まあ、映像、がありました。でただこれ現地の人に聞くとですね、結構サンノゼとかあたりではマンデビューではこの車を見かけるらしいです。
確かになんか映像でも数十台ぐらいあるような止まってるあの写真が出たんですけど、で、向こうのアメリカの、まあ、法人の人と食事するときにいろいろ聞いたんですけど、よく見かけるけど手放しで運転してるとこは見たことないと言ってましたんで、かなりビデオは相当発表用に練って作られたものじゃないのかなとちょっと勘ぐってしまいました。いや、というか今の段階で行動を自動運転はできないですね。ですよね。まあ、それをやってしまうとなりそうですけどね。なんで質問しなかったんだけど、法律に関する質問ありましたよね。法律と の, 関係性はどうなんだ、オンゴーイングとかで、僕は法律家じゃないとか言って、うん、彼は、まあ、発表者は技術者なんで、そこはもうあまり詳しくは言ってなかったですね。で、ちょっとまあ写真はもうこれがGoogle の, ドライビングカーで、まあ、プリウス使ってます。で、いろんなセンサーをつけて全部それの情報をもとに、まあ、自動運転してますよっていうので、まあ、これが、まあ、このスライドの時にやっと、いわゆる Linux に関係するキーワードが出てきたんですけど、まあ、C グループとつけと、ちょっと、これあれ、間違えた、FIFO 使ってますよっていうので、Ubuntu が動いてるそうです。で、多分この、運転席は、まあ、ハンドル自動で動いてたんですけど、この助手席の、トランクだったかな、がっつりと、まあ、こんな感じで、まあ、PC 乗せてますよ、というので、まあ、こんな感じで、まあ、これも、切り出したんですけど、実際は、ビデオを流して、周りの状況を全部、まあ、把握して、自動運転してますよ、というので、なんか今だと、まあ、誤差というか精度としては10センチ四方のぐらいが分かると言ってたと思います。10センチ四方障害物とか周り の, 動いているものとか それぐらいの精度で、まあ、感知して自動運転してますよと。で、まあ、ちょっと映像ないんですけど、普通にまあ、本当に郊外をちゃんと走っている映像と、あと、まあ、駐車場なんですけど、赤のコーンを立てて、ジムカーのみたいにガーッと走っている映像もしてましたけど、それが本当にできるのかどうか、僕は非常に怪しいとちょっと思いました。はい。まあ、Google カーはちょっと以上です。で、まあ、もう一個、スペース X っていう、まあ、これもキーノートだったんですけど、一言で言うと、ロケットとか宇宙船の、まあ、そういう開発をしている会社がスペース X です。で、まあ、この上も、開発現場で Linux を使ってるんで、まあ、開発デスクトップに Linux 使ってますよというので、まあ、基調講演にありました。で、最初はですね、これ、一言で言うと、いわゆるソフトウェアの開発における、なんか、まあ、教訓というか、を、まあ、結構いろいろお話ししてくれたっていうので、まあ、非常に説得力を感じましたね。というキーワードだけ挙げてるんですけど、スペース X の、その哲学っていうのは、この最良性と垂直統合と、まあ、継続尽くした改良っていうので、で、まあ、そもそもその宇宙船の挑戦っていうのは、まあ、エクストリームチャレンジって言ってたんですけど、その安全性の問題と、基本的になかったらチャンスは一回きりだというのと、あと宇宙放射線の影響の考慮結構あるよというのと、あとはまあそれほど極端な挑戦ではないけども、普通に独自ハードウェアでやってますよというような話で、あと、まあ、いろいろその打ち上げ機とか宇宙船のソフトとかいろいろあるんですけども、基本はもうできる限りプロジェクト間で行動シェアしますと。なぜかというと、よりテストされたコードが使えるからっていう話だったり、あとソフトウェアって、まあ、基本的に見えないですよね。そのインビジブルって単語を使ったと思うんですけど、で、それに対して、まあ、できる限り見えるかセンター間というので、なんかメトリクスをひたすら取りますという話をしてたと思います。その考えうる限り、できる限り、そのメトリクスを作って取って、で、いつも、もうなんか保存すると、でそれをもう解析も自動化して、でなんか不備があったらすぐアラームを上げるようになってて、でそのまあなんかフェイルがあったら新しいそういうメトリックス開発の機械として、でエラーレポートがあったら徹底的に解析しますと、本当ソフトウェア開発の
まあ、基礎みたいな話で、あと、まあ、ここオートメーションで書いてますけど、自動化もできる限り、まあ、やりますと、やってますという話と、あとプロジェクトマネジメントも、あの、まあ、なんですかね、まあ、一言で言うと基本的なことをきっちりやってますという話を、まあ、されてました。で、あの、その後に、あと、まあ、開発用に実はデスクトップにLinux使ってるんですよという話で、まあ、ちょっとキーワードは、あの、スケジュールパフォーマンスと、まあ、ドライバーのパフォーマンスと、コリンテーションテスティングに今重きを置いているという話で、まあ、僕が聞き取れたのはそれぐらいなんですけども、もしフォローあれば、まあ、こんな感じ、多分これ普通にラックスが動いてますよというので、まあ、こういうのを開発受け負いしている会社ですと。はい、まあ、あの、ざっくばらんな感じでどんどんいきます。で、ここからセッションなんですけど、ELC いっぱいあって、なんとか、書き出していきましたが、今日も午前中から一生懸命書いてましたという状態で、僕が出たのは、あの、フランク、ソニーのフランクさん、いつも発表してる、あの、サイクルテストの話で、まあ、これは、あの、資料も多分80ページぐらいあると思うんですけど、サイクルテストを、あの、すごい単純なんですけど、いろんなパラメータいじると、まあ、結果変わってくるので、その、どう、オプションを設定してどう評価するかっていうのは非常にやっぱり勘どころというかあるので、まあ、それのレクチャーっていう感じでしたね。で、まあ、それで、図でガーッと説明されて、その細かいところはちょっと聞き取れなかったんですけど、僕が、あの、一つ、あの、このビジュアル化ツールを、あの、まあ、フランクさんが出していて、これちょっといいなと思いました。で、これ、まあ、あの、普通にタイムラインで、こう、いろいろ、あの、テストしている状態の時に、レイテンシーがどうかっていうのを、まあ、サンプリングで表示するツールみたいです。で、フランクさんは、あの、デモでも、この実際の、あの、スクリーンショットというか、あの、別に PC 出して、デモショーケースをしていて、そこでいろいろと、あの、みんな聞いてました。ですね、あの、フランクは、あの、実は今日のジャンボリーでリモートでプレゼンテーションやってもらおうと思ってたんですけれど、あの、話をしてみたら、今同じプレゼンテーションを、あの、 LinuxCon Japan に、あの、セッションプロポーザルしてるって言ってますんで、うん、今日、あの、リモートでやるのはやめましたということで、おそらく、あの、5月下旬にあります、あの、 LinuxCon Japan では同じ、またはもう少しリファインされたプレゼンテーションが聞けると思います。ありがとうございます。で、まあ、これ宗像さんのやつは、先ほどお話ししてくださったのでちょっと飛ばします。で、次はね、フリーエレクトロンズの方で、あ、ね、まあ、コモンクロックフレームワークを作りましたよっていう話で、そのクロックコントロールしたいけども、あの、なかなか、共通して使えるフレームワークないんで、それをもう作りましたという話で、これはですね、あの、まあ、これも資料50ページ以上あったんで、なかなか概要もちょっと書ききれなかったんですけど、まあ、いろんな制限ある中で、共通して、あの、使えるフレームワークを入れ込みますという話で、あの、結構クロックコントロールに、あの、興味のある人は、この方の資料は一読の価値ありと僕は思いました。なんかね、あの、これ別にスライドからパッと貼り付けただけなんですけど、いろいろ、まあ、デバイス3とこう、デバイスドライバーから、まあ、これが多分クロックフレームワークなんで、共通して、制御できるフレームワークを作って、まあ、やりますよという話で、まあ、あの、これの国交の、ハウトゥーの話と、こっち側の出ていくところのハウトゥーの話が、聞けますと。いう、すみません、紹介だけなんですけども、まあ、そういうセッションがありました。で、もう一個が、これデバッグ、まあ、の話なんですけど、まあ、どちらかというとユーザースペース空間のデバッグの話で、まあ、一通りいろんなデバッグツールの説明をしてくれました。で、その中で最後、このスピーカーの方の、作成したツールで、コアテックスっていうのがあって、まあ、そこをなんかググったら、まあ、アームのコアテックスばっかり出てきて、うわって思ったんですけど、まあ、こういう、あの、テキストで吐き出すような、まあ、そういうデバッグツールの一環で自分の、ツールも作ったんで、まあ、デモを交えながら、
使ってみてねというのと、それ以外にもいろいろオグデジャンプのデモとか、この方いっぱいデモを挟んでくれて、なかなか、面白かったです。これ多分出てる人すごい多かったと思います。でもう一個ですね、これの同じ続き、部屋はちょっと部屋も一緒だったと思うんですけど、もう一個デバッグ関係の、セッションがあって、こちらどちらかというと多分カーネルデバッキングで、これも本当にデバッグの手法の本当、各種コンフィグからなんか注意ポイントから全部レクチャーしてくれるようなセッションで、これも、資料ぜひ見てください。僕もなんか単純にコンフィグ入れればプリント系にタイムスタンプ出せるようなコンフィグあるよとか、なんかやっぱり一通り全部話してくれるセッションあると、なんか知らないやり方とかコンフィグがありました。で、これとこの前のセッション、デバッグ関係のセッションなんですけど、もう2人、この2つとも開始直後から立ち見ありぐらい盛況なセッションでした。で、もうちょっとかなり資料さっきどんどんいきます。で、これはですね、トイボックスの作者の話で、僕トイボックスは実はビジボックスの代わりぐらいしか知らなかったんで出ましたというので、2006年から開発した時点で、なかなか本当にこの方が頑張って一人で作ってるような形で、コマンド群が増えていかないんですけど、日々コマンド追加していってるんで、もうこの人の .net のサイトなんですけど、ここで、対応コマンド分かるから、使ってねというのと、あとできれば一緒に開発しようよというような形で、この方の発表資料がこれです。なかなか テキストでひたすら言っていく感じで、ある意味、ね、斬新でした。だからトイボックスのステータスにトゥードゥーリストに Android 特有のコマンドも入ってるのが結構印象的です。将来 Android も知るとも使えられるように、まだなんか現状は Android 特有のコマンドはまだサポートできてないらしいです。リストには入ってるので、そうすると将来だから、Android 特のセットプロップとかゲットプロップとか、なんかそういう系も多分使えるようになるんだろうな。これが、多分そのステータスのところの、はい、だから中学校のやつが Android 向けらしくて、で見ると Android 向けの中学校がついたやつでサポートしたやつほとんどなくてまだまだらしい。ここトゥードゥーがこれですか、ね、そうそうコールコマンドがこれですね。で、この方は、ビジボックスって、ここに来てる方はご存知だと思うんですけど、いろいろと、使いにくいかもしれない、ライセンスというのもあって、一言で、ビジボックスは GPL でライセンスされていて、ついついそのソースコード公開を忘れてた方々が、勧告を受けましたよみたいな事件が2009年あったと思うんですけど、それに対してトイボックスは BSD ライセンスですよという、ことです。ちょっとどんどんいきます。これがですね、F2FS フラッシュフレンドリーファイルシステムサムソンの方なんですけど、一言で言うと SSD 向けファイルシステムのこの F2FS の話で、発表ではどちらかというとこの EXT4 との性能評価をひたすらアピールしてくださいましたというので、これ 3.8 でメインラインに入ってます。で、性能評価の結果ではあらゆる面で上回っていて、非常に速度とか、いいものになってそうだなというのと、メインラインに入ったんでどんどん使用されていくと思います。で、質疑でいろいろ僕もしたんですけど、すごいメリットばっかりを言ってくださったんで、ついデメリットないのみたいな質問もあったんですけど、ちょっとうまくはぐらかされてしまいましたが、もうメインラインに入ってるんで、
多分この人が一番よくやってる方なんだと思います。でですね、次がですね、大リブ C で、これもエクスログのティムさんの発表で、これあの午前中にティムさんのからも紹介あったと思いますけど、まあ、大リブ C の、まあ、紹介とレクチャーですね。で、まあ、バイオニックベースで、まあ、どんどん作ってきましたよというので、まあ、BS リライセンスで使いやすいし、フットプリント小さいし、対応ソックも結構、まあ、多いので、まあ、バイオニックベースで作ってきましたという、まあ、話ですね。で、まあ、バイオニックにないものに対して、まあ、どうするかというのと、まあ、あとツールチェーンとの兼ね合いとか、まあ、そういうところをどう対応させていったかの、まあ、詳細説明がありました。で、その詳細を、私では説明できないというところが悲しいんですけども、興味あれば見てみてくださいというので、まあ、ちょっと時間もあれなんで、その他、もうここから先はザックバランの紹介です。あ、一個ですね、ザックバランじゃないやつだ。LTSI ワークショップというのが ELC の会期にありました。で、これはですね、ワークショップ、オープンなワークショップで、まあ、参加してくださいねっていうのが、まあ、柴田さんも永瀬さんから案内があった以外にも、別に一応登録制というか、LTSI のページから来たい人は一応、まあ、インビテーション発行みたいな形でやってねというので、まあ、LTSI のことを話し合いましょうというワークショップ2時間で、僕もこれに出ました。で、まあ、LTSI の使い方、僕、これも、野永さんがここでよくお話してるんですけど、僕が印象に残ったのは、やっぱりそのまま使えれば良いけども、そのパッチのチェリーピックとかにも、どちらかというと、ベースになんか、まあ、そこからもチェリーピックしながら、自分のパッチ、リラックスに使うこともできるし、あと、さっきの結局、パッチを集めてるところの話なんですけど、そのブレックさんに拒否されたやつも、ウェブには残るので、そこからいろいろ取ってこれるよねというのは、まあ、こういう議論がその場で聞けるんで、結構知らなかったことをいっぱい知れる機会でしたね、まあ、このワークショップは。で、やっぱり各社が持っている個別パッチを一生懸命集める場っていうのに、やっぱり LTSI を使っていきましょうと、その入る入らないにかかわらず、やっぱり世に出していくというのと、あとここで、まあ、ブレックさんが、参加してて、まあ、私は LTSI の2013年版は、もう一個タイミング、5月、6月のタイミングと、多分8月、9月のタイミングと、なんかそのあたりで決めたいよという話をここでボソッと言ったんで、僕はもう、この時に、あ、さて入ってませんおそらくないんだろうなと思ったら、その後、さっきの、まあ、ブログアップがされていたと。なので、まあ、ここに出てると、そういう、やっぱり、キーパーソンの方の生の、まあ、声というか情報が聞ける場でした。で、他にもですね、参加者の発言でちょっと印象に残ってたのが、まあ、S さん、これ誰がってなんだ、想像してください。まあ、基本ソフトベンダーに LTSI 使わせて、やっぱパッチ管理を楽にしたいよね、というような話や、まあ、商品化チームがバグ情報をもらって、メインラインチームでバグをメインラインで直すようにしているという方や、やっぱり、これですね、なんでこれだけ発言を載せてるのかというと、これ20人ぐらいだったんですけど、基本1人1回必ず発言する機会がありますというか、まあ、もう端から順番に LTSI どう思うとか、どう使うとかいうのを振って、まあ、発言する機会があったんで、まあ、K さんは、まあ、インフラ系やってる、今日は来ておられない東芝小林さんが、やっぱり10年目って欲しいよねと。いう話や、ティムさんはやっぱ 2.6.11 まだ使ってて、ちゃんとメンテしてるよ、というような話で、やっぱりメンテナンス待ってないといけないよね、という話が最後あったかと思います。で、やっぱメンテナーで、このレベルのメンテナンスできる人になると、やっぱりそんなパッといなくて、その3、4年かかって本当は育てないといけないよね、というような話で、まあ、少人数だったんですけど、まあ、非常に他社の方の、まあ、いろんな人の話とか、まあ、グレックさんの発言とか聞けて、まあ、良いワークショップだったと思いました。で、これ多分表向きはプログラムに載ってないんで、ちょっとここで紹介させてもらいました。で、ですね、
あと、まあ、これが、まあ、会場の雰囲気ありましたけど、これちょっと夕方の雰囲気で、まあ、ここでみんなビール飲んだりしてるんですけど、まあ、これは何の雰囲気かというと、実はデモショーケースです。まあ、デモショーケース、ビール飲みながら、手を見ますというのが、いかにも海外OS ですが。感じで、これアトムの評価ボードが出てましたという紹介、まだ確か売ってないって、でもう少しだったら売り出すとか言って、ちょっとこのパンフレットを、会社に忘れてきてしまって、どこの何だったかスペックがちょっと分からないんですけど、まあ、そういうのの、まあ、デモをしてたり、あと、まあ、これさっきのフランクさん の、 分析表示ツールのデモとか、まあ、こんな感じでデモショーケースは結構2時間ぐらいずっとまあ、ビール飲みながらいろいろ聞けるんで、まあ、非常に楽しいですよねというのと、あと、まあ、最後だんだんざっくばらんになってくるんですけど、レセプションがあります。 ELC はレセプションがですね、今年はビール工場レストランでした。で、なんか試飲しながら、結構ガブガブ飲めると、でいろんな人と話ができるというので、僕一個ちょっと写真撮ったのは、こんな場面も、これレセプション会場です。ティムさんと、この方も名前はちょっとすぐ出てこないんですけど、スピーカーの方ですね。GTR のマイクさん。あ、たぶんそうです、そうです。すごいでかいおじさん。そう、でかいおじさん。2人、レセプション会場で、これね、なんかビリヤード台もなんか4個ぐらいあって、遊びながら、講義を楽しむと。っていうので、まあここまでが、レポートなんですけど、まあ、せっかく行ってきたんで、なかなか、ビデオ公開されてもどんなの見ようかなというのはどうしても後からってないと思うんで、まあ、今日のでちょっと気になったやつを、まあ、見ていただければという感じです。で、まあ、時間ぐらいですとあと15分ぐらいで、実はですね、まあ、今ここまででなんか情報共有とか質問とかフォローあればお願いします。他にもビックリトルの、あれディナーの人かなの発表をちょっとスライド入れてなかったんですけど、それは非常に人を集めてましたね。で、その方は、発表終わった後も多分次のステーション出れないぐらい質問攻めに会ってましたというのようなセッションあったりという形で、あとは、Android じゃないです、ELC の裏で、その Android のカリムさんのレクチャーが、ここから4コマぶち抜きでやってたりとか、まあ、そういうのが、まあ、ありますと。で、裏で、ヨクトの、ヨクトプロジェクト、ヨクトワークショップですかね。一応申し込み制であるやつもあったんですけど、僕ちょっと出てないんですけど、そっちも多分、ちゃんとボードを使ったり、ボードで、環境があったりかな。で、ヨクトのレクチャーを受けれる、ワークショップが一緒にあったりしますと。で、ですね、で、ここから先、もっと、この面白さを伝えたいと思ってですね、実は、ティムさんにお願いしてですね、ELC はこうレセプションも大事ですけど、一番最後にクロージングセッションがあります。で、そのクロージングセッションを、毎回楽しんで、一生懸命、まあ、クイズだったりするんで、僕写真撮って、全部質問は持って帰ってきたんですけど、答え探すの大変で、ティムさんに、これちょっとデータくれないって言ったら、ティムさんが喜んでくれました。で、ちょっとね、PC に収入入ってないんで、同じゲームエンジンを動かせないんですけど、まあ、せっかくなんで、どんな、クロージングがあったかと。多分クロージング見た方はこの中では松浦さん帰ったんで小林さんだけかな。結構まあ、クロージングセッション、ちょっと資料を出しますね。せっかくなんでちょっとあと15分ほど時間をください。まあ一言で言うと、クイズです。得点制で、まあ、100点から順番に開けていって、一番得点取った人が勝ちで、ゲームとしてはなんか 3ブロックに分けられて、各これで言うとこの列から代表者、この列から代表者、この列から代表者出て、まあ、その人たちの得点によって1位になったところからなんか5人ぐらいティムさんとじゃんけんして勝った人5人が賞品もらえるというので、代表者は非常にその場を何ですかね、責任重大と。じゃんけんやってた、ジャンケンやってました。
日本文化を広げるのに成功したと思う。あのなんでね、でシーザースはあの、ペーパーストーンでやってました。で、ここに出て、まあ、あの代表者それぞれちょっと顔かぶりじゃなくて結構、毎回スピーカーをされてるような有名な方々で、あの結構あのこの人たちが、まあ、1位になったらそこのところから景品もらえるチャンスが回ってくるんで、あの結構、一問一答で一喜一憂するような形で、でティムさんが、モデレーターですね。で、まあ、前に出た3人の方は責任も重大なんですけど、一応あの順位に関わらず、景品もらえますという形で、今回の景品こんな感じで用意されてました。ソニーさんのサイバーショット、多分ネクサス S が、まあ、結構目を引いたかなと。で、でせっかくなんで、まあ、ざっくりと皆さんこの場でこの質問を全部、見てみませんかというので、まあ、あの何もないんですけど、あのもうすいません、あの本当は選べるように形になってるんですけど、左から順番に、バーッと実はこれを一生懸命昼過ぎからやってましたやりましょうと、マスコットで、1問目、これすごい簡単ですね。100点の問題、マスコットの名前は何ですか？誰か指名する、まあ、あの会場からパッと言ってください。え、誰も言ってくれないの？まあ、タックスですね。これ200点の問題。これ、この辺がちょっと難しかったですね、いきなり。何年に作られましたか？1996年だそうです。で、じゃあ次3問目ですよ。300点の問題。はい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 。ありましたね。これ、何の動物？タスマニアブデリー。ああ、ザプライズですね。で、これは、あの、3人の方、なんか、器具持ってて、早押しで答えていくパターンですね。で、じゃあ、400点の問題です。じゃん。これは僕全然わからなかった。ロゴ作ったら誰ですかって。これが、なんか、ラリー・エイリングさんだそうです。で、あの結構これはですね、後から見るとあの、分かるんですけど、あのその場だと結構英語でティムさんがバーって言って一応画面に出るんですけど、問題を把握する前に早い人は答えているというぐらいのペースで日本人としては進んでました。500の問題、これはね、我々多分全員分かると思うんですね。分かりますか？セルフの、まあ、今シーワークグループのロゴはあの何つけてますかこれをね、あの僕すぐ分かったのに、逆に出てる3人結構分からなかったえっって思ったんですけど、出てる3人は分かる、ヘッドホンですね。いや、あのすごいね、あのこれ多分小林さんもそうだと思うんですけど、あの日本人だとすぐ分かるけど、逆に出てる人答えれなかった問題って今後出てきますと。で、まあこれで次、あのメンテナンス問題、これはまあ1問目、はい、もう誰でも答えるね、皆さんですね。次とか、僕は分かりませんでした。分かる方います？モーマンスケジューラー、まあ、あの5時半も過ぎてるけど、いい、うん、で、じゃあ300点の問題が、ネットワークシステムのメンテナー誰ですかと。デビットですね、デビットさん、400点の問題、これは結構、まあ、答えは有名な方なんですけど、すぐに出てくるかどうかです。僕は次500点の問題、僕はこれ500点非常に簡単だなと思ったんですけど、 NM3 管理者誰ですかと、うん、アンドリューさんですね、というのをどんどんちょっとどんどんいきます。ゲッティングトゥギャザーのところ、ここは多分すごい難しいと思います。こんなん分かる人いるのかな。ポスデムですね。で、次が、ELC が最初に開かれた時、場所はどこでしたかと
で、これはもう分からなくてもカリフォルニアのどこかしらの都市名は当たるという状態でしたね。サンノゼ、そうです。けど、次は一人目マウンテンビューで来られたかな。次が、なんだ。メープルベーコンドーナツ。知らぬ都市は。バース。で、400点の問題、どんどんいきます。これがミラクスコンフリール、うんうん、で、500点の問題が、これは日本人の方は分かると思います。多分ね、皆さんあの映像がもう完全に頭に思い浮かんでると思うんです。これがどこでありましたかっていうので、あ、まあ、ジャパンになる、まあ、ミラクスコンジャパンでこれ映像撮ってきましたと。リラックスマガジンさんがちょっといただいてきましたと。これ結構先週のですね。で、カテゴリーディストリビューション、ディストリビューションもね、結構皆さん知ってるのが出てくると思います。よいしょ。これ有名ですね、100点なんで、デビアンですね。で、次が、あのアーリーネムが、ML ディストリビューション、あ、ML ディストリビューションの最初の名前、ハードハット、うん、300点。リファレンスディストリビューションネームドアフタージャパンスナックフード。まあ、だから結構日本じゃ分かったんですけどね。で、It's also a unit of measure of the atomic scale。 これ僕全然分かりませんでした。で、500点。これはティンブですよね。エンブディックス。エンブディックス。ものすごいレアですけどね。で、シリコンベンダーズ。これは皆さん馴染みがあると思うんですけど、100点の問題は簡単ですね。オーマップどこが作ってますか。ディアですね。200点の問題が、あのパッと出されて長々しくて、あのまず質問をすぐ理解する前にもう現地の人は答えているという状態でした。インテル、モトローラが、使っているコンセミコンの会社はどこですか。フリースケールだそうです。で、次、これ非常に日本人簡単なんですけど、SH の H はどこですかと。日立。そうだ、それはね、正式には決まってない。決まってない。この場ではこうなってましたと。スーパー日立かな。後に国が作るんだよ。じゃあ、プロセスアーキテクチャネームイズアン、アコロメインクルーディングドワールド。だからこのワードを含んでいる3つですね。でちなみに確かにこのセミコンの質問はみんな答えがめちゃめちゃ早いだと思いますね。3人とも、あのちなみにさっきのメンテナーの質問もあのめちゃくちゃ早かったです、出てるあの回答者は。で、まあこんな感じですね。で、これでまあ終わりかと思って僕のところの代表者が勝ったのでわーいと喜んでたら、ダブル問題がありましたんでね、まだ半分続きました。で、せっかくなんでこれも、お付き合いください。エンベドリナックスカムレンスヒストリー。これはね、僕とか、まあ、上田さんは非常によく分かるんですけど、回答者は窮してましたね。最初のまあ、NLX カンファレンスは何年に開かれましたか、まあ、これも結局みんなエイヤで答えてたという感じなんですけど、2006年か、まあ、なんかセルフテックカンファがあったんで2005でもいいよと。で、次が、まあ、最初の今年のか ELC でスピーカーをしてて、かつあの最初の ELC でもスピーカーしてた人たち、誰、人は誰っていうので、
この方々も宗像さんも回答ですよ、答え、まあ、ティムさんとか、まあ多分この時からこの方々みんなレギュラースピーカーな感じですね。で、EUC ヨーロップが初めて開かれたのはどこの都市ですかと。オーストリアの人数だそうです。で、ELC と、ELC ヨーロップを足して何回これも大体みんな当てずっぽいで大体言うと答え14回だそうです。で、次が ELC グルアウトディスフォーマーテクニカルイベントで、これなんか名前がセルフワールドワイドテクニカルカンパニーズ、最初は言ってたそうですね。さすがにこの辺になると3人とも答えられないと。それ答えないこんなの少ないよで、で、あとは20問、エメドリラックス、マイルストーンという題目で1問目100点なんですね、日本人は誰でも答えられますけど、これが実は前に出てる3人なかなか答えなかったんですね。で、2番目、僕これ全然分かりませんでした。分かる方いますか？ファーストマスマーケットユータランニングリナックスイットザ、セルブイン2002年。600点の問題が1991年のメディックThis company becomes the first commercial provider of support for open source tool set. こんな昔のことはさすがに僕は知りませんって感じなんですけど、だそうです、2010年。あ、これは回答非常に早かったですね。よくとです。で、選定の問題が、これが最初に出たの何年ですかと、これもみんな当てずっぽうで答えてた感じですね。なんかここなんかダブルチャンスがない、もう一個選定の問題があって This person started the original version of VGBOX を最初に作ったの誰ですかっていう問題です、もう最後あとちょっとです。で、真ん中のカテゴリーがギークメディアで、もうこれは完全にオタク問題って感じですねスタートリック好きの人いますか僕はスタートリックは見たことがないので全然わからないですけど、まあ結構前の3人は答えてはったと思います。これ普通にゲーム、初めてゲーム何ですか、ね、答えを聞けば多分みんなちょっとああというぐらいですね。スターウォーズムービーの次のか、だそうです。これギークメディアなんでこんな問題ばっかりですよ次はこのゲームは、3D ペンギンがリラックスに最初から入っている有名なゲームなんですかと、知ってますか？タックスレーサー。ああ、大正解です大正解で、選定の問題が、This documentary Running the Early Years of Linux was released in 2001。 この僕でレボリューションですねちなみにレボリューションエースの日本語版は僕の友人が日本語版の版権を持っていて、それで DVD で出てます。で、レボリューションエース、Amazon に検索してまだ在庫があると思います思わぬところでつながりがで、次がですね、パッチズの問題なんですけど、これかわってね、ずっとセルフに出てて、ティムさんの話をよく聞いてる人は全部答えれると思うんですね。僕は結構分かりました、そうですね、プレイズのパッチセットですね
次、あ、そうです、レイクロックスです。すぐ出てきますね、ここ皆さんさすが。800点の問題。これはね、僕はすぐ分かったんですけど、結構前の3人の方は、セルフが助けて、まあ、メインラインになったファイルシステム。カボチャでしたっけ？スカッシュ FS ですね。で、最後が、12年かかって入った、やつかな？セキュリティパッチ群。セキュリティはいろいろ論争がありましたね。で、最後が、フェアチャイルド、言ったら、僕これパッと見たとき、んと思ったんですけど、ググったらやっぱり合ってたっていうのが、半導体会社のことなんで、まあ、それにまつわる、質問語ですね。読むのが結構大変なんですけど、日本語で言うと、2年で、2倍になる、まあ、修正回路が2倍になると提唱した人誰ですかと誰でも知ってるモーガンさんですね。で、ここから先は僕は全然分かりませんでした。インテルの創始者かな、これがロバート・ノイスさんだそうです。ね、ここね、こんなコアな話ばかりです。結構ね、3人の方みんな答えてたんですね。やっぱシリコンバレーでいる人たちは、多分まあ、こういう方が伝説の人なんで、みんなやっぱ知ってる。で、これがですね、このち、その、全然、フィアチャイルドベンダーのこの、なんだ、ジーン・ファーリーさんがファウンドした会社はどこですかって、全然わかんないとか思ったんですけど、名前ぐらいしてるね、インターシーですね、だそうです。で、これは、フェデリコ、ファーリーさんかな、がファウンドして、まあ、作った。会社どこですかと、材料だそうです。で、最後の問題が、まあ、さっきの、フェアチャイルドの役員さんたちが、まあ、バウンドして作った、まあ、会社どこですかと、AMD だそうです。なんかこれはもう結構前の3人の方すごい速さで答えてたような気がします。で、最後なんかファイナル、最後 の、まあ、ボーナス問題みたいなのが、これで、僕は、その時は質問を読んでいるうちにもう終わってたんですが、まあ、初期のコンピューター科学者で第二次世界大戦の暗号解読を助けた、後に、まあコンピューターの、いろんな発展に寄与した方は誰ですかって、まあ、全然知らなかったんですけど、アラン・チューリングさんという方がそうですので、チューニングできて、ああそうかとっていう、これがクロージングセッションの内容で、なんか後で聞いたんですけど、東芝の小林さんがこの質問出しにすごい協力してたそうです。で、まあ非常に楽しい問題で、いつもこんなイベントをティムさんが考えてくれるんで、ぜひ皆さん出てみましょうとご紹介でした。どうもありがとうございました。はい、どうもありがとうございました。